こんにちは。今日は40分で一汁四菜を作りました。よかったら見てください。こんにちは。無添加で作る簡単家庭料理のなでしこです。まずはお米を炊いていきます。今日は3合のお米を炊いています。お米は圧力鍋で炊くことが多いです。それでは今から30分で晩ご飯を作っていきたいと思います。まずはお湯を沸かします。一つの鍋は水出しした出汁を入れてます。今日はとっても寒かったので大根を使ったつみれ鍋を作っていきたいと思います。大根は大きめでもよかったんですが早く煮たかったので今日は割と細く切ってお鍋の中に入れました。えのきは下の方で切って袋ごと切って今日は半分にして手でばらしてから中に入れます。ネギは白い部分はそのままお鍋に使います。青い部分は鶏団子にしたいので細かく切って鶏のひき肉と一緒に混ぜていきたいと思います。レンコンは薄く切って一番初めに沸かしたお湯で柔らかく煮ていきたいと思います。我が家はコンロが3つで1つ圧力鍋で取られてしまうので2つのコンロを使いながらお料理することが多いです。この鶏ひき肉は冷凍で買ってるんですけどバラバラでほぐしやすくて割とよく使えるので冷凍庫にいつも常備しています。茹だったレンコンを下味をつけてから和えていきたいと思います。ご飯が炊けたのでご飯を移動して蒸し炒めを作ります。味付けはまだ決めてないんですが冷蔵庫にもやしとキャベツがあったのでもやしとキャベツを一旦蒸しつつ味付けを考えていきたいと思います。レンコンを下味つけておきます。あったかくに下味をつけた方が美味しくできるのであったかいうちに味をつけておきます。鍋の方でお湯を沸かし鍋を沸かしながらもう一つ蒸し煮をしているのでその間につみれを作ったり他の材料の味付けをしています。グツグツ沸いてきたら味付けをします。今日は塩麹で味をつけてからつみれを中に丸めてどんどん入れていきます。味が被らないように今日はカレー粉で味をつけました。料理の味はその時に他の料理を見ながら味が被らないように決めることもとても多いです。30分で作ろうと思ったんですがもう一品作ろうとして長芋を切っている時にタイマーが鳴ってしまったので長芋このまま切ってもう一品火を通さない料理を作ります。切る限り火を使わない料理は最後に作ります。サラダなど新鮮なまま出したいものを一番最後に煮えるたくさん煮る必要があるものを先に出すことが多いです。では盛り付け終わりました。40分ちょっと超えましたけど40分で今日は一汁と四菜できました。このチャンネルでは40分で一汁二菜以上の料理を作ります。参考になった方はぜひチャンネル登録と高評価ボタンよろしくお願いします。バイバーイ。